よく晴れて前の谷川もいつも泊まるで違って楽しくゴロゴロなった。盆の16日なので鉱山も休んで給料はくれ、畑の仕事も一段落ついて今日こそ一日そこらの木やとうもろこしを吹く風も家の中の煙に刺す青い光の盆もみんな二人のものだった。尾道は朝から畑にあるもので食べられるものを集めて色々に取り合わせてみた。 カキチは朝いつもの時刻に目を覚ましてから寝そべったままたばこうに三腹ふかしてまたスースー眠ってしまった。この一年に二日しかないおそらくは太陽からも許されそうな休みの日を外では鳥が針のようになき日光がしんしんと降った。カキチがもう昼近いから通されたのはもう11時近くであった。 お道はもちの三色、あんのと枝豆をすってくるんだのと知るのとをこしらえてしまって、善の支度もして待っていた。柿地は用事を加えて、陶芸の道を横切って川に降りていった。それは白とネズミ色の島のある大理石で上流に家のないそのきれいな流れがザーザー行ったり、ごぼごぼ湧いたりした。柿地はすぐ川下に見える鉱山の方を見た。鉱山も今日はひっそりしててつさくも動いて、いず青空に薄く煙っていた。 カキチは生成してそれでもまだどこかに溶けない熱い塊があるように思いながら小屋へ帰ってこた。カキチは鉱山の香木の係でハモおかしら株だった。それに前は小リンクの現場監督もしていたので木のことでは一番明るかった。そして冬先行へ固定たこの村の娘のおみちとで固定からとうとうその一本調子で親たちを納得させておみちをもらってしまった。 親たちは鉱山から少し離れて生えたけれども自分の栗の畑もわずかの三人もくっついている今のところに小屋を建ててやった。そしてお道はそのわずかの畑にトウモロコシや枝豆やささぎも植えたけれども大抵墓吉を出してやってから実家へ手伝いに行った。そうしてまだ子供がなく三年経った。柿地箱屋へ入った。お前様、今夜、法の木佐仏さん、小神さゆきぬべ。 おみちがゼの上に豆の餅の皿を置きながら言った。うん、うないっただからことシャイだないがべが。かきちが言った。そだら踊りさでも出はるますかにわかにパッと顔をほてらせながらおみちは言った。ふみさくだりぐべさ。かきちは少し笑って言った。ゼができた。いくつものトーを越えて階層の数文字空白、 起きせた馬に運ばれてこた天ヌサも四角に切られておぼろに光った。かきちは子供のように箸を取り始めた。ふと表の川西でカーンカーンと岩を叩く音がした。二人はぎょっとして聞き耳を立てた。音はなくなった。今頃炭鉱など来るはずはないな。かきちは豆の餅を口に入れた。音がこちこちまたおった。 この持ちこしらえるのは仙台医療ばかりだもな。柿地はもうそっちを考えるのをやめて話しかけた。はあ。尾道はけれども気のなさそうに返事してまだ表の音を気にしていた。こんにちはちょっとお尋ねいたしますが。門口で若いみずみずしい声が言った。わあい。柿地は用があったからこっちへ回れといった風で口をもぐもぐしながら言った。 けれどもその目はじっとお道を見ていた。あ、こっちですかこんにちは。ご飯中をどうも失敬しました。ちょっとお尋ねしますが、この上流に水車がありましょうか。若いカバンを持って金槌を下げた学生だった。さあ、お前さんどこからこなすったかきは少し向かっぱを立てたように言った。先代の大学のもんですがね。 地図にはこの家がなく水車があるんです。バハー柿地はバカにしたように言った。青年はすっかり照れてしまった。まあ地図をお見せなさい。おかけなさい。柿地は自分も前小リンクにいたので地図は明るかった。学生は地図を渡しながら言われた通り式に腰掛けてしまった。 尾道はすぐ台所の方へ立って行って手早く持ちやかい草と笹を似た膳をこしらえてこて。王がな、てと言った。こいつは水車じゃありませんや。前時規則にあったんですがかけて金山の精錬所でさ。ああ、金庫をつくあいつですね。ええ、そう、そう、水車って言えば水車でさ。ただあわや火をつくんでないケニをつくだけで。 そしてお家はまだ立たなかったんですね。いや、お食事のところをお邪魔しました。ありがとうございました。学生は立とうとした。柿きはお道の前でもう少してきたき話を続けたかったし、学生が少しもこっちを悪く受けないのが気に入って慌てていった。まあ、一つお付き合いなさい。ここらは今日、盆の十六日でこうして遊んでいるんです。 カカアもせっかくこしらえたのお客さんに食べていただかないと恥かきますから。大がんな、え。お道を低く言った。学生はしばらく経っていたが決心したように腰を下ろした。そいじゃいただきますよ。はくは、なあに、こごらのごちそうてばこったなもんでは。そうするとあなたは大学では何の方で。自室です。儲からない仕事で。 餅を噛み切って飲み下してまた行った。化石を探しに古たんです。化石もかきちは知っていた。そこの岩にありしたかええうみうりです。外でも取りました。この世はまだ上流にもに、さん、しょ出ていましょうね。はあはあ、出てます出てます。 学生は何でももう早く餅をゲロ飲みにして早く行きたいようにも見えまたやっぱり疲れてもいればこういう簡単に暖かさを感じてまだ止まっていたいようにも見えた。こんにちはそうせばとどこまで。ええ、峠まで行って引き返してこて剣道を大船とえでようと思います。今晩のお泊まりは、うば石まで行けましょうか。はあ、ゆっくりでごわす。いや、どうも失礼しました。 本当に色々ごちそうになって、これはほんの少しですが、学生は鞄から敷島を一つとキャラメルの小さな箱を出しておいた。なあにす、そたなごとお前さん。おみちは顔を赤くしてそれを押し戻した。もうほんの。学生はさっさと出て行った。なあんだ。あとはば石までタバコを売るどこないも。お金でおいでこ。 おみちは急いでゾウリをつかけて出たけれども間もなく戻ってこた。足早くて、とっても、若いがらりちぎだもな。かきちはまたゆっくりくつろいで薄黒い点を砕いて醤油につけてぐった。おみちは娘のような顔色でまだぼんやりしたように座っていた。それはかきちがおみちを知ってからわずかに二度だけ見た表情であった。おらにもああいう若いずぎあったんだがな。 ああいう面白い目見る暇ないがったもな。かきちが言った。あん。おみちはまだぼんやりして何か考えていた。かきちはカッとなった。じゃい、はきはきどへんじせじゃ。なんであ、あたな人形こさやつさあすぐに惚れやがて。なにうべこの人は。おみちはさっと青白くなってまた赤くなった。 ええくそそのつらつき。みだぐない。どこさでも気づかれ。びっき。かきちはまるで落ち始めたな誰のように前を向こうへけ飛ばした。おみちはとうとううつぶせになって声を上げて泣き出した。なんだい。あったな雨降ればなぐなるようなひとつこぱだこさ、くえのもうしわげないのきげんとりやがて。 柿地はまたそう言ったけれども少しもそれに逆らうでもなくただ辛そうにしくしく泣いているおみちの汚れた小倉の黒い襟や振るう背中を見ていると二人とも何年ぶりかのただの子供になってこの一日をままごとのようにして遊んでいたのをめちゃめちゃに壊してしまったようで体が風と青い観点でごちゃごちゃにされたような情けない気がした。おみちなんであ、その年してで笑すみたいに。おぎろったら。おぎでか尋ねろったら。 おみちは泣きじゃくりながら起き上がった。そして自分はまだろくに食べもしなかった善を片付け始めた。かきちはマチを吸ってタバコを二つ三つ飲んだ。それから横田からじっと尾みちを見るとまだ泣きたいのを無理にこらえて口をびくびきしながらぼんやり目を赤くしているのが寄った狸のようにでも見えた。かきちは矢もたてもたまらずにわかにおみちがかわいそうになってきた。かきちはじっと考えた。 おみちがさっきのあの顔色はこっちのじゃすいかもしれない。およびもしないあんな男をいきなり一言二言はなしてそんなことを考えるなんてあることでない。そうだとすると俺があんな大学生とでも引き目なしにパリパリ話した。その俺の力を感じていたのかもしれない。それに惚れには幸福どもにさえ馬鹿にはされない方ようでの力がある。 あんなひょろひょろした若造に比べてはなんといってもおみちには俺の方が勝ち目がある。おみち、ちょっと小さこ。かきちが言った。おみちは黙ってこて首を垂れて座った。うなまるで冗談図ごとわがらないで面白ぐないもな。盆の十六日遊ばないばつまらない。俺言ったなみんな嘘さ。な。それでもああいう綺麗な男を名だてすぎだべ。 すかない。おみちが甘えるように言った。すぎたって言ったら俺五尺と思うが、その古来なこらいなごと言ってごしゃぶような水臭いオラだないな。誰だって綺麗なものすぎさな。俺だっていでででも嫌猫見ればその話立てするさ。あのあんこ立てすぎだべ。すぎだていえ。こういうごと本というごそじつあるもんだ。な。すぎだべ。 おみちは子供のようにうなずいた。かきちはまだくしゃくしゃ泣いておどけたような顔をしたおみちを抱いてこっそり耳へ囁いた。そだからさ、あのあんこ魚にして今日あ遊ぶべじゃい。いいが。俺あのあんこうなさとりもず。大丈夫だでばよ。俺これ柄でかげて峠下りょうぐまでに行儀あって今夜の踊り見るべして進めるからよ。なあにどこまでくだりがない嫌ないようだないなけな。 そして踊りすまってガラかサ連れでこてじっかさいってとまってろがらーなこっちで泣いて頼んでみなよ。俺の妹だって言えばいいがらよ。そしてさでこればよ、うなもちさではてもうんといい女子だずごともわがら。おみちの胸はこの悪魔のささやきにどかどかなった。それからいきなりか基地を飛びのいて。何ゆるべ、この人はとばがにして。そして爽やかに笑った。 カキもゴロリと寝そべって天井を見ながら何遍も笑った。そこで尾道は初めて晴れ晴れ自分のこしらえた寒天も食べた。餅も食べた。キャラメルの箱と敷島は秋らしい日光の中に静かに横たわった。